皆さんこんにちは、ピエンカとブルーノです。私たちは JICA のウチナーネットワークを活用した持続可能な地域経営コースの日系研修生です。この動画で自己紹介を行いたいと思います。私の名前は金城ビアンカです。私はブラジル出身の3世ですね。年齢は今は24歳です。僕の名前はテルヤ・ブルノ・ヒトシです。34歳です。ブラジルの3世です。沖縄のルーツはおじいは那覇で、おばあが糸満です。沖縄のルーツは、糸満市と那覇市とうるま市です。父側のおばあちゃんは、那覇の那覇市の修理で生まれました。おじいちゃんは実はブラジルで生まれたけど、おじいちゃんの両親は糸満市の真壁の方でした。おばあちゃん、母側のおじいちゃんは、ブラジルも生まれたけど、おじいちゃんの両親は、うるま市の牛川の方でした。おばあちゃんもブラジルで生まれたけど、糸満市の真壁の方でした。お仕事は今は言語の先生をしています。ブラジルでグラフィックデザイナーで仕事しています。私の趣味は、実は小さい頃から実は生物学者になる夢があったんですね。で、今はそれを仕事にできないんですけど、趣味としてたまに生物学、特に生き物がとても好きなので、それについて学んだり勉強していたりします。僕の趣味は卓球をすることと絵を描くことです。暇の時に映画を見ることができて好きです。沖縄の最初のつながりは、私が2017年に交換留学生として沖縄に来た時ですね。初めて沖縄に来たのがその時でした。2017年当時は私はロンドリナ州立大学の学生で、1年間の交換留学生として名誉大学に留学しました。それで1年間留学した後は、ブラジルに戻る予定だったんですけど、もっと沖縄に残って沖縄のことを学び続けたいという思いがあったので、名誉大学の入学試験を受けて、それで受かったので、ブラジルのロンドリナ州立大学を退学して名誉大学に入学しました。で、2018年から交換留学生から正規留学生に変わって、今年の2022年の3月に卒業しました。僕は子供の時に沖縄のことと日本のことの違い全然知らなかったです。でも僕の家族はいつも沖縄開花のイベントに参加しましたけど、僕は全部日本の文化だったと思いました。でも14歳の時から、創作演奏の練習始まりました。僕は10年間ぐらい琉球国祭り太鼓のメンバーになって、いろいろなイベントに参加したことができましたから、いろいろなの沖縄の文化も、学びました。私の祖父母の移民は戦後ですね、戦後の移民になります。当時は、私おばあもおじいも沖縄戦、サイパン戦を経験していて、そのとても貧しいと聞いています。2人から聞いているのが、沖縄は焼け野原になって土も焼けて、土が硬くなってしまうと畑仕事ができなくなるんですね。なので貧しいため、まずボリビアに移民しました。でボリビアでも、すごい貧しいその生活は続いて、山の中に住んでいたんですね、家族が。で子供たちも学校に通うのが難しいという理由でブラジルへまた移民しました。でお父さんがブラジルで、お父さんが末っ子なので、ブラジルで生まれています。そして私が3世になりますね。はい、僕の父側のおばあちゃんは1歳の時にブラジルに移民しました。最初の町、住んでいた町はプレジデンシ
プルデンチです。でしたね。ばあちゃんは、結婚して子供11名できてワルルス市に引っ越しました。その町で、大きな家族をできましたからとても嬉しいです。私のアイデンティティについては、まあ、私はいろんなアイデンティティを持っています。複雑ですけど、日系人のアイデンティティもあるし、ウチナン中のアイデンティティ、ブラジル人としてのアイデンティティを3つ持っています。で今は、まあ、そのアイデンティティについてはっきり話せるんですけど、昔はそうでもなかったんですね。なぜかというと、例えば思春期の時が一番ひどかったんですけど、思春期の頃、もっと若い時は自分が何者なのかはっきりしていなくて、いつもどうして自分は日系人という中途半端な存在でとして生まれてきたのか、いつもそれを悪く思っていました。どうせなら、まあ、白人として生まれるか、それかどうせなら日本人、まあ、100% 日本人として生まれたかったって思ってたんですね。どうして中途半端なところでって思ってたんですけど、でも本当は私は沖縄に救われたと思っていて、2017年に沖縄に来たら、まあ、私と同じようなたくさん日系人、ウチナンチューである、それと同時に南米の人とか海外の人である、いろんな人と会って、それといろんな沖縄の人ともお話をして、そこからは私一人じゃないんだ、私みたいな国籍が違う、国籍が別だけど日系人でウチナンチューの子孫っていう人がたくさん世界にたくさんいるっていうことを知って、沖縄に来たことで救われたと思っています。今は日系人であること、ウチナンチューの子孫であることを誇りに思っています。僕はブラジル人ですけど、沖縄のルーツも持っているからとてもラッキーと思います。いい人になるためにこの2つの文化のいいことを選べるからとても良かったと思います。皆さん、動画を見てくれてありがとうございます。この研修をできたから、沖縄と世界のウチナンチューの絆を深めるために今の活動をサポートしたいと思います。機会があったら知らなかった文化と歴史も学びたいです。ユアの活動が気になる人は YouTube の動画を見たり、ユアの SNS をフォローしてくださいね。じゃあまた次回まで。バイバイ。バイバイ。